高校3年生の冬、私はズンダモンくんとセックスをした。ズンダモンくんは幼稚園から一緒の同い年の男の子。チビでバカで家が貧乏で挙動が軟化キモくて、女子はみんな彼のことを嫌っていた。女子の間でのあだ名はバイキンだった。彼の触れたものに触れるとバイキンがついたと言って、みんな石鹸で手を洗った。こんな感じだからズンダモンくんには彼女なんているはずがなかった。そして多分これからも一生女の子を知らずに生きていくんだろうな。そう思った。そう思ったらなんだかかわいそうに思えてきた。彼は確かにキモいけど、昔から弱い立場の人に優しいところがあるし、珍しいことをいろいろ知っているし、いいところもたくさんある。私は知っている。だけどそれは他の人には全然理解されない。ズンダモンくん。つむぎちゃん。今日さ、久しぶりにうちに寄っていかない？今日ね、遅くまで、親、いないんだ。ふえ？それって。そうだよ。わかるでしょ？のだ。その日、彼は、ありがとう、ありがとう、と、涙を流して、私にお礼を言った。自分は一生童貞だと思っていた。女の子に嫌われているのが苦しくて、自殺することばかり考えていた。そう、話してくれた。そして、全財産の2000円を、無理やり私に握らせて、帰っていった。その日から、ズンダモンくんとは、話をしていない。顔を合わせると、彼の方が、そそくさと逃げてしまうのだった。LINE も既読無視、電話も出ない。まったく、もう、バカ、育児なし。もうすぐ、卒業式なのに。もう、会えなくなるかもしれないのに。このままで、いいの？ズンダモンくん、私はここだよ。こんなに近くにいるんだよ。もしかして、私のことが嫌いなの？あんなに強く抱きしめてくれたのに、あんなに喜んでくれたように見えたのに。本当は私とするの嫌だったの？それとも気持ちが変わったの？胸の奥が苦しい。病気じゃないのに病気になったみたい。心が痛い。告白しなくていいの？ふえ？ズンダモンくんにさ、好きなんでしょう？そんなわけないじゃん。あんなバイキン、誰が好きになるのよ。世界で一番キモいじゃん。ありえないよ。絶対ありえないよ。そう？つむぎちゃん、本当に、そう思う？もう卒業なんだし、女子のグループのこととか、気を使わなくていいんじゃない？ま、自分がそれでいいなら、いいけどさ。うん。卑怯者って言われるかもしれないけど、私は卒業する前に、ズンダモンくんに伝えようと思う。今までいじめていて、ごめんなさいって。それと、ずっと隠していた、本当の気持ちを、ね。気まち。ふふふ。処女のまま、卒業したくないしね。ふえ？いつにしようかな、ふふふ。それじゃあね、つむぎちゃん。気まち。私は、どうすればいいんだろう？どうしたいんだろう？もし、告白したとして、断られたらどうしよう？自分の気持ちも、よくわからないのに、中途半端な状態で告白なんてして。もし、断られたら、嫌われたら、もう生きていけない。それなら、今のままでいい。私は彼の初めての人として、思い出の中で、ずっと大切にされる、と、思う。多分、そういうの、大切にする人だと思う。でも、他に正式な恋人ができたら、忘れられちゃうかもしれない。彼の気持ちが、わからないよ。怖いよ。こうして私は、しばらくの間、何の行動もできずに、もじもじしていた。一人で勝手にいろいろ考えて、勝手に泣いたり、勝手に傷ついたりしていた。キマッチは、どうしてるんだろう？本当に告白するのかな？
も、したのかも。それで、付き合ったら、当然、ずんだもんくんと。う、やだ。そんなのやだ。お願い、ひまっち、告白しないで。ずんだもんくんを、私から取らないで。ずんだもんくん、断って。お願いだよ、ぐすん。しくしく、ぐすん、しくしくしく。ピロピロピロ、ピロピロピロ。電話、ずんだもんくんからだ。ごくり、もしもし。つむぎちゃん、今、話をしても大丈夫なのだ。うん、大丈夫だけど。よかったのだ。実は僕、今日、ひまりちゃんから告白されたのだ。付き合ってほしいって、ずっと好きだったって言われたのだ。卒業しても一緒にいたいって言われたのだ。そうなんだ。うん、そうなのだ。あは、あはは。なんだよ、お前、結構モテるじゃん。よかったじゃんか。あは、あはは。わ、私のおかげだぞ。私がお前の、その、あの、あれを、あれしてやったからさ。女の子に対して、自信がついたんじゃん。あは、あはははは。そうかもしれないのだ。それで、何、付き合うの？キマッチとさ。ま、キマッチは可愛いし、いい子だし。素直で、芯があって、勇気があって、本当に、いい子だよ。いや、ひまりちゃんには、ちゃんと断ったのだ。ふえ、僕が好きなのは、つむぎちゃん、君なのだ。つむぎちゃん、大好きです。僕と付き合ってください。あわ。卒業しても、これからもずっと、一緒にいたいです。世界中の誰よりも、愛しています。つむぎちゃん。ねえ、今度はつむぎちゃんの気持ちを聞かせてほしいのだ。本当の気持ちを。私も、ずんだもんくんが好きです。うぐうぐ、しくしく、しくしく、しくしく。つむぎちゃん。ずんだもんくん。しくしく、しくしくしく。好きだよ、大好き。ずっと、大好きだったんだよ。